あなたは知らないうちに人体実験に巻き込まれていたらどうしますか？遡ること55年前の1966年6月6日、アメリカ・ニューヨークの地下鉄のホームは朝のラッシュアワーの時間帯で混雑していました。多くの人がせわしなく行き交う中、一人一人の動きに目を留める人はいません。そんな中、一人の男がカバンから電球を取り出し、線路に投げ込んだんです。割れた電球から溢れ出した黒い煙は風に乗って瞬く間に広がり、乗客の体や服に付着。しかし、誰一人として自分に何が起こったのか気がつく者はいません。この黒い煙の正体は細菌。不特定多数を対象にした極秘の人体実験だったんです。そしてこの身勝手で一方的な人体実験を行った首謀者はアメリカ政府。突如地下鉄のホームにばらまかれた大量の細菌。アメリカ政府は何のために国民を巻き込む人体実験を行ったのか。そこには科学者たちの歪んだ愛国心があったんです。おそす、どうしてもサウナ克服できないよ。アルゴメトリーのケンちゃんです。サウナで整ってアルゴメトリー見て整って水ぶしゃ闇みこです。本日皆様にご紹介するのは、なんとアメリカ政府が秘密裏に行っていたという人体実験についてなんです。国民を守るべき政府が何国民傷つける実験とかやってんのよ、勝手に。一応ね、理由はあったそうなんですけど、理由があるないとかね、そういう話じゃないですよね。もう絶対やっちゃいけないことなんです。それではね、そもそもまずアメリカがなんでこんなね、人体実験を行ってしまったのか、その理由から見ていきたいと思います。生物兵器プログラムの始動。遡ること78年前の1943年、アメリカであるプロジェクトが始まりました。それが生物兵器プログラム。第二次世界大戦の真っ只中、当時の大統領はあることを不安に思っていました。それは日本やドイツ、旧ソビエト連邦がバイオテロを仕掛けてきたらアメリカはどうなってしまうのだろうかということ。他の攻撃とは異なり、細菌やウイルスを使ったバイオテロは攻撃されていることに気がつきにくく、どんな風に影響が出るのかがわからないんです。対策の立てようがないバイオテロを恐れた大統領は不安を払拭するため驚くべき結論を出しました。バイオテロが起こったらどうなるのか、自分たちで試してみればいいじゃないか。実際にやってみれば対策を練ることもできる。バカも。こうして大統領がアメリカで初めての生物兵器局を設立して始まったのが生物兵器プログラム。第二次世界大戦は1945年に終結したんですが、生物兵器プログラムはなぜか終戦後も続いていたんです。実際のバイオテロと状況を近づけるためには国民たちには知られず、普通の生活の中で行う必要があります。そのため国民たちがプログラムのことを知ったのは終戦から30年後の1975年、アメリカ政府が生物兵器プログラムの終了を宣言した時なんです。つまり国民は30年以上の間、そんな実験が行われていること自体を知らされずに巻き込まれていたんです。最悪ね、これは本当に自分が被害遭ってるかどうかも分かんないってことでしょ、これ。そうなんですよ。そもそもプログラムの終了がね、宣言されただけで、その内容っていうのは結局分からなかったんですよ。アメリカ政府が発表した実験期間は1949年から1969年までの約20年間。その20年間で繰り返された実験回数はなんと239回。政府は使用した細菌や成分は無害なものであると主張し、バイオテロに備えて国を守ることができるのか実験していたと説明したんです。しかし当然国民からは怒りの声が上がります。科学者レオナルド・コール博士からはこんな反論までありました。無害なものであったというのは嘘だ。実験に使われた一部の成分は無害でないことが分かっている。国民を守ることが目的なら毒性があるものを使うはずがない。本当は有害だったってことでしょ、これ。使われているね、成分の一部が発がん性があると言われてるんです。ただ政府は少量だったから、人体へのね影響はないと結論付けてるんですけど、そもそも秘密にね行われた実験なんで、もうなんか前提なんかね、その言ってること信じていいのって疑いは残りますよね。いや本当に害がないからって言ってさ、勝手に人体実験されたことが許されるわけないじゃない。しかも後から公開された実験のレポートがさらなる怒りを買うことになるんです。生物兵器プログラム終了宣言から1年後の1976年、ある実験についてのレポートが新聞に掲載されました。1950年、サンフランシスコ湾に浮かべたボートから数兆個にも上るセラチア菌を放出。実験から3日後、セラチア菌によるものと思われる症例を発見。それまではセラチア菌による症例は確認されていなかった。サンフランシスコのいくつかの病院で数ヶ月で12人の症例が見つかり、1人が死亡。
セラチア菌というのは自然界に普通に存在する菌で、通常は無害だとされているんですが、衰弱した人が感染すると様々な臓器に影響を及ぼすことがあるんです。このレポートを見た一人の男性は大きなショックを受け、政府に対し訴訟を起こしました。彼の名はエドワード・ネビン。そしてエドワードの祖父がこの実験の唯一の死亡者だったんです。裁判が始まると、生物兵器プログラムに関する大量の資料が公表されることになりました。その内容は国民の予想をはるかに上回る非道なものだったんです。無害って言ってたのに人が亡くなってんじゃないのよ。有害じゃないのよ、こんなの。そうなんですよ。もう無害って言ってても、ある条件下で有害になるんだったらね、それもある意味有害じゃないですか。有害よ。何？船から何兆個も撒いてたわけでしょ、この実験。他のもこんな大規模だったわけ？実はね、この実験よりもより多くの人が巻き込まれたのが、冒頭でもねお伝えした地下鉄での細菌実験なんです。地下鉄細菌実験。その実験が行われたのはサンフランシスコの地下鉄の駅のホーム。より多くの人が利用している時間を狙い、実行されたのはラッシュアワーの時間帯。普通の通行客の格好をした男が茶色いバッグを携え、電車が来るのを注意深く確認していました。そして電車の音が近づいてくるのを確認した男はバッグから電球を取り出し、線路に投げ込んだんです。パリンと割れた電球からは黒い煙のようなものがもわっと浮かび上がります。しかしホームに入ってくる電車の音に電球が割れる音はかき消され、黒い煙も電車が到着した時の風圧ですぐにかき消されたんです。かき消されるって言いづれな。この実験の目的はバイオテロが起こった時にどのように菌が広がっていくのかを探ること。煙が黒かったのは細菌の足取りを終えるように粉々にした木炭が混ぜられていたから。この実験は6日間にわたって続けられ、巻き込まれた人の数はなんと100万人。撒かれた菌は一瞬のうちに駅のホームに広がり、電車の風に乗ってわずか40分後には街中に行き渡ったんです。この実験の詳細はニューヨーク市の地下鉄乗客の生物兵器による秘密攻撃に対する脆弱性の長えなというタイトルの米陸軍レポートに文書化され公表されました。この実験も他の実験と同様にニューヨークの地下鉄利用者たちは一切知らされていませんでした。こうして誰にも気づかれずに撒かれた細菌は古草菌。古草菌も通常は人体に害はないと言われている菌なんですが、たまたまその場に居合わせた不特定多数が実験に参加させられたため、その場にいた人たちがどうなったのか正確な情報をつかむことはできないんです。ただニューヨークの多くの病院ではこの時期に今まで例を見なかった細菌感染者が急増しているのは確かなんです。しかしアメリカ評議会は生物兵器プログラムで使用された細菌や成分は人体には有害ではないと結論付けました。めちゃくちゃ影響出てんじゃないの？どこが無害なのよ。そうなんです。この実験の影響で発がん率が上がったと主張する人もいるんです。でもこれ被験者になった人の足取りがつかめないからさ、どこまで影響があったって結論は分かんないんだけども、知らない間に勝手に人体実験されてるっていうのはほんと胸くそ悪いわよ。本当にそうです、ただね、じゃあ許可を取ってればねいいってことでもないんです。アメリカが行っていたねもう一つの人体実験を紹介していきます。刑務所で行われた人体実験。1940年代前半、アメリカ・イリノイ州シカゴにあるステートビル刑務所では抗マラリア薬の効果を調べるため囚人を使った人体実験が行われていました。なぜなら第二次世界大戦中マラリアが流行している地域にアメリカ兵が配備されることになったから。そのため早急にマラリアの治療法を開発する必要があったんです。マラリアってよく聞くけどそんなに怖いもんなの？日本だとねあんまりね馴染みがないかもしれないんですけど、当時はマラリアが原因でね数百万人のね兵士が亡くなると言われ、日本軍よりもマラリアの方が怖えよってね言われてたぐらいなんです。というわけで本日のメトラキーワードマラリアについて。マラリアという寄生虫が引き起こす感染症のこと。マラリアは蚊の体内に寄生していて、その蚊が人を刺すことで人にうつるんです。重症化すると様々な合併症が起き、死につながる可能性もある病気なんです。マラリアを持っている蚊はアジア、オセアニア、アフリカおよび中南米の熱帯、亜熱帯地域に生息しています。さらに現在でも世界100カ国余りの国で流行しており、年間3億から5億人が感染し、40万人以上が死亡。アメリカ兵が派遣されたのはこれらの地域に当てはまる太平洋地域だったため、重症化に至らないように早急に治療法を見つける必要があったんです。毎年すごい数の人が亡くなってんのね。これ治療法はないわけ？これってあるんですよね、治療法もあるし、特効薬もあるんです。というかね、当時もすでに特効薬はあったんですけど、あることがね原因でね使えなかったんです。マラリアにはキニーネという特効薬があります。キニーネはキネの木の樹皮に含まれる成分から作られるんですが、この木の主な生産国は当時の日本が支配していたインドネシアやフィリピン。そのため日本がアメリカのキニーネの供給をストップさせたため、アメリカ政府はキニーネに代わる特効薬を開発しなければならなかったんです。そこでアメリカ政府は一般市民に向け治験の募集を開始しました。しかし命に関わる実験のため当然治験者は集まりません。こうしてアメリカ政府が目をつけたのが囚人でした。囚人は一日中監視下にあり、行動も制限
現できるため、実験対象として都合が良かったんです。政府は囚人たちに向けてこんな取引を持ちかけました。この実験に参加すれば、実験に費やした時間分の経費が減り、報酬も得られ、特別な治療も受けられる。破格の対応を提示した結果、多くの囚人たちが実験への参加を希望し、囚人たちは私はこの試験の全てのリスクを負いますという書類にもサインをしました。実験初日、何人かの囚人を入れた隔離部屋にマラリアの原虫を持つ蚊が放たれました。囚人たちがそれぞれ10回蚊に刺されたら1日目の実験は終了。被験者となった囚人たちからは次第に症状が現れる人が出てきました。マラリアを発症すると、研究者たちはあらゆる成分をその囚人にテスト。使われた成分の中には毒性があると言われている成分もありました。科学者たちはその成分を実際に人体に使ったことがないので、本当に害があるのか、どんな変化が起こるのか知りたかったんです。それからどの成分をどれくらいの量を使えば最も効果が高いのか分析するため、大量の薬剤を投与されることもあったんです。薬剤の管理や看病は囚人同士で行うように指示され、その結果を科学者たちが観察するという日々が続きました。そんなある日、とうとうマラリアを発症した囚人の一人が死亡。原因は看病不足とされたんですが、死亡日に大量の薬を摂取させられていたため、薬が原因で心臓発作が起こった可能性が高いと言われているんです。同意もらってたとはいえ、めちゃくちゃひどいわね、これ内容が。現在でもね、治療を続けて、乗り越えようとしている人たちがいるんですけど、うんそういう人のことを考えるとね、もちろん認められないものだと思うんですけど、一方で、こういったね、データをもとに医学はね、発達してたりもするんで、じゃあどうね、人間にじゃあ初めて使うっていう場面でね、どうしたらいいかっていうのはね、もっとね、いい方法がないかね、考え続けないといけないですよね。どこまでが非人道的なのかどうかって線引きも難しいもんね、この問題って。国民をね、実験台にするといえば、ナチスのね、人体実験をね、皆さん覚えてますか？実はこのマラリア実験はナチスの人体実験にも絡んでくるんです。実験関係者の末路。このマラリア実験はナチス軍が強制収容所の収容者を対象として行っていた人体実験を正当化する材料として使われたんです。終戦後、ドイツでは収容者を使って人体実験したとして医師たちが裁判にかけられていました。裁判の争点は医師たちに罪があるのかどうか。ナチス側はこのマラリア実験を例に挙げ、アメリカ軍だって囚人を使った人体実験をしている。しかしアメリカの医師たちは罰せられていない。だから自分たちも罰を受けることはないはずだと主張しました。これに対し連合軍側は、アメリカの場合は囚人の許可を得ており、強要した事実がない点でナチスの人体実験とは全く別物であると反論。ナチスの人体実験に関わった医師たちは罪を償うべきだと主張しました。最終的に裁判での判決は連合軍の主張が全面支持され、ナチスの実験に関わった医師は罰せられることになったんです。一方アメリカではその後も囚人を使ったマラリア実験が続いたんです。実験が終了したのはマラリア実験が開始されてから29年後。実験が行われている刑務所があるイリノイ州の矯正局長であるアリン・R・シーラフ氏がある命令を発表しました。州立刑務所での受刑者に対する全てのマラリア実験を終了させる。アリン局長はこの命令について、同意を得ているとはいえ囚人に対する医学的実験は不道徳で非倫理的であるという思いを語ったんです。こうしてマラリア実験は終わりを告げたんですが、中にはこの命令を批判する人たちもいました。例えば医療関係者からは、この命令は世界初のマラリアワクチンとマラリアを治療するための新薬の開発を深刻にするという声が上がりました。またワクチンや新薬の開発が遅れることでマラリアに感染した数千人の命を失うことになるだろうという批評家もいました。あなたはこのマラリア実験の存続についてどう思いますか？皆さんいつもね、アルゴメトリのね、動画にコメントしてくださってありがとうございます。僕らね、もう全部見てます。ただね、最近全部見てるって言うと、全部にいいねしろって言ってくる人いるんですけど、別に僕ら無差別にいいねしてないんで、見た上でいいねと思ったらいいねしてるだけなんですけれども、逆に言うとちゃんと見てるんで、いっぱいコメントくれるとね、僕らも頑張れるし、もちろんね、何かご指摘があればちゃんとコメント欄に書いていただくっていうのもいいと思うんです。全員ね、いい意見ばかりだけじゃないと思うんで、僕らはそれをね、享受してね、日々ね、動画も含めてクオリティを上げていきたいので、知った激励含めて皆さんもね、本当にいつもありがとうございます。これからもね、よろしくお願いします。ヤミコから返信来るかも。いや多分来る。いやーほんとね、家でお菓子作ってほしいですよね。確かに、あんたよく最近作ってんじゃないのよ。マカロン作ろうとしてほんと顔に似合わず何作ってんのほんとに。大失敗してるんですよ。ほんと、メトナの皆さんの中でですね、マジのパティシエとかマカロン超得意だよみたいな人いたら、本当にちょっと概要欄に連絡先貼っとくんで、ちょっと連絡いただけないですかね。本当にガチ募集ね、これは。ガチで募集します。